売上が安定しなかったというところで、1ヶ月目で100万円売り上がりまして、その後も123万円ということで、累計今のところ223万円をおかげさまで売り上げることができました。皆さんこんにちは。こんにちは。今回はアラフィフ世代専門のですね、インスタ集客トレーナーをされている福井直子さんと一緒にですね、2ヶ月半で223万円の売り上げを上げられた秘訣についていろいろ聞いていきたいと思うんですが、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。簡単に活動内容を教えていただけますでしょうか。今ですね、集客で悩んでいる40代50代の方に向けて、リールを伸ばして無理なく集客していくためのインスタ集客の方法というのをお伝えしています。リールに特化した講座というところにされていらっしゃるということで、そもそも弊社の学会入学いただけたきっかけというところ教えていただけますでしょうか。もともとですね、売上は他のところで学んで上がっていたのはあるんですけれども、なかなか売上が安定しなかったというところで、売上を安定させたいなと思ったのが一つなんですけれども、数あるいろんなスクールを見た中で、実は1年前から北野さんのライブとかを参加させていただいている中で、お人柄とか話し方とかにすごく引き込まれる部分がありましたので、最初にセミナーに参加させていただいて、そこでコンテンツの内容であったりとか、そこにすごく他と比べこんなに充実したコンテンツなんだと思って入学を決めさせていただいたのと、もう一つはやっぱり北野さん自身から教えていただけるっていうところが大きかったです。次に入学前と後での変化ところも聞いていきたいんですが、入学前っていうのはどういった状態だったんでしょうか。最高月収は200万超えてはいるんですけれども、それが安定しない状態でした。安定しない一番どん底の状態の時とかってどんな状態だったんですか。一番どん底の時はですね、2ヶ月ぐらい売上がゼロということがありました。焦りますよね、はい、2ヶ月収入ゼロっていうね、めちゃめちゃ焦りました。そこのボトルネックとか集客とか改善していきたいというところでご入学いただけて、入学後の変化のところも聞いていきたいと思うんですけど、2ヶ月半で今どんな感じでしょうか。入学してまだ実は講座始まっていないんですけれども、うん、1ヶ月目で100万円売り上がりまして、うん、その後も123万円ということで、累計今のところ223万円をおかげさまで売り上げることができました。おめでとうございます。ということで、実質まだ入学いただいてから大体70日ちょっとぐらいっていう感じですかね。2ヶ月半ぐらいっていう感じなので、講座がねちょっと来月からねスタートするということで、初回コンサルである程度テコ入れをさせていただいて、今ある程度売上が安定してきている中で、本コンサルでよりさらにねブレイクスルーをさせていただいて、これからも売上をどんどんね上げていかれることだと思うんですが、成果を出された秘訣というところについてね、インスタからまずねちょっとお伺いしていきたいんですが、今でこそねこの直子さんという形で後発組でも勝てる50代の最強リール戦略というキャッチコピーを作らせていただき、プロフィールとかもね初回コンサルで一緒に壁打ちをして作らせていただいたわけですが、実はね直子さんもう一個ねインスタグラムがありまして、そっちはどっちかというと01企業向けのインスタグラムで発信されていたんですが、ちょっとターゲット層的にこれからやっぱりマーケティングをね学んでいきたいという方を取っていきたいということで、新規にアカウントを変えてターゲットが微妙に変わるので新規一点ということで立ち上げて、今2ヶ月半で235フォロワーいらっしゃるということでね、ここからもしっかり売り上げ上がっているということで、ちなみに今1ヶ月間だいたい LINE 登録どれぐらい入っておりますでしょうか。 LINE 登録が新しいアカウントにしてからだいたい30前後入っております、ベースのね最低だいたい1ヶ月30リストっていう基準をクリアしておりまして、これ皆さんも覚えていただきたいのが、高フォロワー数のだいたい 20% が LINE に登録されていれば OK っていうのが最低ラインとしてありまして、直子さんの場合であれば200フォロワーに対しての 20% はだいたい40リストぐらいっていう形なので、月30リストってことはね30、60と増えていってる段階なので問題ないかなというふうに思います。そこから100万円とか123万円というね売上を上げてらっしゃるということで、 LINE 登録のリスト単価も1リストあたりの経済効果でいうと3万円から4万円ぐらいの経済効果があるというところでですね、その秘訣ってところも聞いていきたいと思うんですが、まずインスタグラムで意識されている全体的な戦略を教えていただけますでしょうか。とにかくですね、50代の方を今ターゲットにしているので、投稿するときリールもそうですし、フィードもそうなんですけれども、やっぱり50代の方に刺さるものということで、内容の精査ですね、リールにしてもシナリオ作りだったりとか、どこで悩まれてるのかっていうのをめちゃめちゃ考えるようにしています。ターゲットの人がちゃんと求めてる内容であるかどうかっていうのもそうですし、テーマ自体が刺さるかどうか、需要があるかとか、そこをしっかりと考えて作られているので、みんな独りよがりでこれ絶対ためになるよと思って自分目線で作っちゃうんですけど、相手目線に立ってコンテンツを考えるようにされているというところですよね、はい、具体的に言うと投稿とかコンテンツの質がね今の時代結構重要と言われてますけども、質を上げていったりとか、あとは他の人と差別化というかね、独自性を出していくために何か意識されてるポイントとかってありますか。 SNS 集客のノウハウってありきたりになってしまうので、はい、もちろん自分の経験実体験から出すっていうこともそうですし、自分の投稿の中に自分の一言とか考え方とか価値観とかをどこかに入れるようにしています、
体験ベースでのエピソードっていうのは自分だけしか語れないものだから、そういうのが差別化のコンテンツになっていくっていうところですよね。あとは実際にリールとかもね、直子さんめちゃくちゃ上手でですね、実は今回 VIP コースでご参加ということで、リアルセミナーとかのオフ会とかも結構参加してくださってまして、そのオフ会の会場にいた方でも数名の方でも直子さんのリール前から見てましたっていう方が、ファンの方がいらっしゃるということで、受講生さんのファンがいるみたいな感じなんですけども、特にこのリール最初の動きをつける冒頭の入り口だったりとか、これがすごい僕も上手だなと思っていて、リールを撮影するときに意識してるポイントとかもあれば、深野さんのところに入ってから教えていただいたんですけど、最初の切り口がやっぱりすごく重要だということで、ただ単にトークリールとかでも最初喋りから始めていたんですけれども、最初の1秒2秒で動きを入れるような動画にするっていうことと、あとは動画の角度を変えるっていう、これはトークリールではないんですけれども、テロップリールなんかの時には同じ方向から撮るだけではなくて、いろんな方向から撮るように気をつけています。確かにそうですね、斜めから横になったりベランダに出ていくところの風景だったりとか、はい、いろいろ工夫されてらっしゃるなっていう。特にトークリールはね、内容勝負ってところがあって、テロップリールも一緒なんですけど、特にテロップリールはコマ数をね、できるだけシーンをたくさん多くしていった方が視聴維持率増えやすかったりとか、細かいところでかなり差がつきやすかったりしますので、そこはねぜひ皆さん、直子さんねリールをぜひ研究してねいただきたいなと思いますが、リールの台本とかってどういう風に作られてるとか、意識してるポイントとかってありますか？こちらもですね、実は北野さんのところに入学させていただいて、テンプレートみたいのをいただいたので、もともと自分で自己流というか、前に入っていたスクールの中で教えていただいたことで作ってはいたんですけれども、北野さんのところのテンプレートを使うことで、すごくですね、シナリオを作る作業が楽になったというか、時短できて、しかも必要なことを詰め込めるようになったので、そのテンプレのおかげです。あとはリールとねフィード投稿のバランスってどうしたらいいですかっていうご質問結構あるんですけど、どういうバランスでやられていらっしゃいますか？アカウントを立ち上げたばかりですので、リールを多めに出して、今はリールフィードの割合で、リールで認知を上げながらフィードで保存を取っていくというような形で投稿しています。リールとねフィードは列ごとで揃えてあげるっていうことで、なこさんの場合であれば左列と真ん中列がリールで、右列がフィードっていう形でね投稿されているということで、あとこのミントグリーンっていうね、しっかりとテーマカラーで統一されているっていうところもね、世界観しっかりと作られているかなというところであると思いますが、あとはストーリーズでなんか意識しているポイントとかもあれば教えていただけますでしょうか？はい、ストーリーズはですね、やはり今すごく重要だっていうのも北野さんからも学び受けましたし、そうだなと思いますので、デザインをすごく気をつけています。やっぱり自分の頭の中で考えるのはなかなか難しいので、北野さんのも参考にしていただいたりとか、ストーリーズ上手な方っていうのをすかさずスクショを取って、それを参考に作るようにしています。ストーリーズって特にその見やすさっていうのもね結構ね重要で、内容も重要ですし、内容良くてもね見づらかったりとか、写真と文字ごっちゃになってたりとか、色が暗かったりとかって結構多かったりするので、そこはしっかりとね見やすく構築されていらっしゃいますよね。あとはハイライトなんですけど、実績の声とか講座の風景っていう形で、自社商品とか結構こういうハイライトでチラ見せしていくっていうのもね重要だよということで、あと自己紹介とか、あと特典のハイライトとかもねしっかりと載せられているということでね、インスタライブで意識してるポイントとかってございますでしょうか？インスタライブは告知を気をつけるようにしました。これも実は前のスクールの時にはそんなに気にしていなくて、ストーリーでペロンって1枚で告知をしていたんですけれども、やっぱりなかなかそれでは視聴数っていうのが伸びなかったので、北野さんにご相談したところ、やり方を教えていただいたので、そのストーリーの中で気づきを与えて、感情を動かしながらライブの方に解決策を出せるようなライブを持っていて、3枚から4枚のストーリーで告知するっていうことと、あと LINE でしっかりと告知をしていくっていうのをやりました。素晴らしいですね。いわゆるプチストーリーローンチみたいな形でちょっとずつ興味付けをしていって募集に持っていくっていう。僕とかある程度元フォロワーが多い人とかは1枚だけのストーリーでも結構同時接続が集まったりするんですけど、初期の段階こそこういう風なね緻密にしっかりと興味付けをしていくっていうところが非常に重要になってくると。あとはインスタライブって実際今アーカイブはねあまり残されていないと思うんですけども、アーカイブ残しませんよっていう形でライブをゲリラでされていらっしゃる感じでしょうか？ゲリラではないんですけれども、アーカイブは残しませんということで、その代わりかなり有料級な情報をお渡しできるように内容は精査して、アーカイブは残さない方向でやってます。今ライブの同時接続数ってどれぐらい？今は大体30名前後です。すごいですね。かなり高いですね。大体ね総フォロワー数の 1% が基準って言われてるので、200フォロワーだったら2人とか3人っていうところが、このフォロワー数でもね30人ぐらいの方が見てくださってるっていうことで、 10% 超えてるっていう脅威のねライブ同時接続数のわけですけども、これ実は動画見てくださってる方もね驚かれると思うんですけど、フォロワー数1万人だったりとか、フォロワー数3000人5000人7000人いる人でもライブやっても大体同接20人しかいかないとかって結構あるんですよね。もちろんこれはエンゲージメントの違いだったりとか、ちゃんと告知をしてなかったりするっていうのも原因だったりするんですけど、フォロワー少なくてもしっかり興味付けの部分を行っていくことで、そこまでね持っていくことも可能であると。あとはそこから全体のファネル設計って話になりますが、インスタで集客をして LINE にお友達リストを集めていって販売っていう感じになりますが、今はもう個別相談に集めていくっていう感じでしょうか？個別相談でやっています。個別相談誘導も結構ライブから誘導されているっていう感じですか？2つでやっていまして、基本はライブから誘導させていただいてまして、
追加募集とかちょっと余裕ができた時には LINE の方でも告知はするんですけれども、基本はライブで今やるようにしてます。ライブをね継続されていると思うんですけども、大体頻度って言ったら週1ぐらいですかね、ライブを。あ、そうです、今週1でやっています。ライブやっててよかったなみたいなポイントってありますか？直接コメントでフォロワーさんとやり取りできるっていうのももちろんそうですけれども、その中で具体的なお悩みをコメントしていただけると、自分が思いがけないところでフォロワーの方が悩んでるんだなっていうのが気づけたりですとか、毎週やることで毎週来てくださる方が増えてファン化が進んだっていうところはすごく良かったなと思います。確かに悩みを直接聞けますし、あとファン化っていうところで言うと、ライブ見てない方よりも見てくださってる方が人柄をしてくださってる状態でね、はい、来るので制約率も全然違うっていうねのもありますし、あと1回ね商品購入検討しててその時買わなかったっていうお客様もライブを見た後にやっぱりやりたいですっていう方もね結構あったりするんですよね、はい、これここが本当にライブのすごいところなんですけども、だからこそフォロワー数が少ない方ほどライブをやると大きな売り上げをね上げることができるっていうところがあるので、動画見てくださって皆さんもぜひねインスタライブは積極的にやってみていただきたいなと思いますが、次は集客教育販売の教育の部分、いわゆる LINE のね配信でね意識されてるポイントとかもちょっとお伺いしていきたいんですけども、北野さんのところに入学して大きく変えたことはプレゼントをローンチ動画というものに変えたということですね。そこからやはり個別相談に直接来てくださる方が増えました。これプチローンチ動画っていういわゆる LINE 登録したら1通目に届く15分ぐらいのねプロモーション動画があるんですけど、これを作るのと作らないのだと結構その後の配信の個別相談申し込みとか制約率がかなり変わってくるっていうぐらい、 LINE 登録した直後が一番ホットな状態なんで、そこでまず動画をいかに見せるかっていうことがね結構重要というところですよね。ローンチ動画を見せていただいたことで個別相談数が増えたっていうところとか、 LINE 登録されてからステップ配信が届くようにしているんですけど、実際にそのローンチ動画を届いてからそこから手動でね LINE アット配信されていると思うんですけど、その手動配信の中で意識してるポイントとかがあれば。大きく変えたのは興味づけから配信していたんですけれども、やはりそれだとなかなか教育が1ヶ月の中に埋め込めなかったので、北野さんの参考に3日間で募集するっていう風に大きく変えました。そうすることで1回目で募集がなかなか集まらなくても月に2回入れ込んでいけるので、すごく有効だなという風に感じています。以前だったら6日間かけて配信していたのを短めに3日間にキュッとまとめることで月2回とかで募集できたりとかしたりするっていうメリットがあったりとか、あとは1週間かけてね誘導するっていうのも結構やりすぎるとブロックが増えたりとか、結構飽きられてしまって既存リストが枯渇してしまうっていうリスクもあったりするので、ここは3日間ぐらいでね最近の傾向とかと短めにもパパッと誘導していくっていうところがスタンダードかなというふうに思いますね。あとはここから実際個別相談に来ていただいたお客様に対してのセールスに関して意識しているポイントもあれば教えていただけますでしょうか？実はセールスのブロックがひどかったので、はい、ご質問いただきましたよね、夜サポートラインとかで北野さんに相談してアドバイスをいただいてスルッと売れるようになったんですけれども、まずテクニック的な改善で言うと講座説明の資料の見せ方を変えました、これも北野さんのものを参考にさせていただいたんですけれども、見せ方を変えることで大きく制約率は変わったなというふうに実感しています。あとマインド面でも私はすごいお金のブロックみたいなものがあって、なんとなく金額を言うのがすごい怖いっていうのが実はまだあったんですけれども、北野さんに相談させていただいたところですごくマインドが大きく変わりまして、売れても売れなくてもいいやっていう自信持って自分の商品をお客様を幸せにできるっていう自信を持ってお伝えすることができるようになった、その気持ちの面がすごく意識今しているところです。セールスって実はテクニックも大事なんですけど、本人のクローザー側のマインドっていうのが結果に反映されますので、自分自身のそのセルフイメージであったりとか、まずそのお金を受け取ることっていうのが相手の役に立つことにつながるっていうところのねマインドセットであったり、セルフイメージ的な話であったりね、さらに潜在意識的な話っていうのもねうちの講座でもさせていただいたりしてるんですが、そういうところをしっかり整えていくことでちょっとずつ売れるようになっていって、さらに売り上げが上がっているっていうところですかね。ということでインスタから LINE セールスについてお伺いしてきたんですけども、最後にまた改めてね入学して良かったこととかがあれば教えていただけますでしょうか？もともと別のところで学んでいて、 SNS マーケティングのことは基本的な基礎はあるって思っていたんですけれども、入学させていただいて毎日毎日インスタの投稿に対して本当に具体的なアドバイスを細かくしてくださるっていうことと、投稿だけではなくってやっぱりそういうマインド面で止まった時とか、今まで持っている基礎に加えてもっと制約率を上げていく方法だったりとか、もっと申し込み率を上げていく方法を北野さんとかその他の方から具体的に教えていただけるところが本当に良かったなと思います。基本的なやり方だけではなかなかここまで成果は出せなかったなと思いますので、細かい新しい具体的なやり方というのを知れたことがすごく良かったなと思っています。ありがとうございます。でもですね、最後にこの動画見てくださってる方でもこれから SNS だったりライブをやっていきたいなって一歩踏み出したいなっていう方いらっしゃると思うんですけど、そういった方々に向けても最後一言メッセージがあればねいただけますでしょうか？いろいろ踏み出す前ってすごく不安になると思うんですけれども、私も同じで2年前の私って本当に1日13時間会社のためだけに働く、人生に希望もないただの49歳だったんですけれども、そこからインスタを発信するっていうところから始まり、ライブとかもそうですけれども、すべて
行動したことで変わっていきましたし、行動したことでいろんなことが見えてきて、2年前には想像できなかったような、今好きな時間に仕事をして、好きな量だけ仕事をして、好きな旅行も楽しめている、収入は3倍から4倍になれましたので、ぜひ人生の時間って有限なので、どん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 行動していただきたいなと思います。ということで、最後ですね、今日直子さんいろいろノウハウをお伺いしてきたわけですが、最後に概要欄の方に直子さんの LINE 公式アカウントと、そして Instagram のリンク貼っております。こちら LINE 登録いただくとですね、今だけ直子さんから特別プレゼントがいただけるということで、簡単にこちらもちょっとご紹介いただいてもよろしいでしょうか。私が42万再生リールで出したんですけれども、そういった万超えリールからですね、リールで1300人集客した戦略というのをお伝えしている動画プラス6大特典をプレゼントさせていただいています。ということで、直子さんもね、もうリール攻略の専門家という形で発信されていらっしゃっていて、リールはねめちゃくちゃお詳しいので、ぜひね概要欄から登録いただいて、こちらもねチェックしてみていただければと思います。ということでね、直子さん本日は、ね、お時間いただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございました。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。僕の LINE では SNS 合計1000アカウント以上プロデュースして判明した月100人集客していくための今最も反応出る SNS マーケティングのノウハウをまとめたこちらの豪華8大特典プレゼントを今だけお渡ししています。一つずつ解説していきます。まず一つ目、 LINE×Instagram 超集客を完全講義マニュアル動画2本分、こちらにプレゼンしています。二つ目、月1000万売れる SNS 集客改善ポイントをまとめた徹底解説講義動画。三つ目、僕自身 TikTok たった3日で1000フォロワー、公開2000フォロワー達成した文字だけでバズるショート動画集客完全講義マニュアル、こちらにプレゼンしております。4つ目、僕自身が5ヶ月でインスタ1万フォロワー達成したインスタストーリーズ&リール集客講義動画、こちらもプレゼンします。5つ目、たった3ヶ月で5000フォロワー増やすためのインスタグラム集客の教科書という電子書籍、そして6つ目、一番優しい LINE でステップメール集客術という電子書籍、こちらもプレゼントしてます。7つ目、たった5ヶ月でインスタ1万フォロワー増えたインスタインサイトの徹底分析解説動画。最後8つ目、毎月100人新規集客できる LINE× インスタ超集客法ワンデーズーム無料勉強会のプレミアムチケット、参加費通常1万円かかるところというのが無料でね参加できる、そういったプレミアムチケットになってますので、こちらの豪華8大特典ですね、ぜひ概要欄から LINE 登録いただいてプレゼントゲットしていただければと思います。弊社ですね、先ほどもお伝えした通り、自宅で受けられるワンデーズーム無料勉強会という無料セミナーやってます。こちらに関しては常に最新のインスタを使ったノウハウであったりとか、 LINE 公式アカウントに見込みのお客様を集客していくための方法だったり、少ないリスト数でより大きな売り上げを上げていくための業界トップクラスのノウハウを凝縮した無料勉強会をご案内させていただいておりますので、今すぐ申し込みたい方も下の概要欄から LINE 登録いただいて、カタカナでズームセミナーと7文字でメッセージ送っていただければ、セミナーの参加日程届きますので、お好きな日程を選んでいただいてご参加いただけたらなというふうに思います。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。